今回使う材料はこの3つだけ。粉類は一切使用しません。クリームチーズと卵は作る数時間前に冷蔵庫から出して室温にしておきます。クリームチーズ 500g を泡立て器などで柔らかくクリーム状にしておきます。そこへ卵を1個ずつ入れてクリームチーズとよく混ぜ合わせます。最後にラカント 60g を加えて全体が混ざったら生地作りはこれで完了です。電子レンジ可能な耐熱容器を用意します。後で電子レンジの様子をお見せしますが、卵の力でふわっと膨らみますので、できるだけ大きめの容器をご準備ください。内側に薄く油を塗り、そこへクッキングシートを敷いたら生地を流し入れます。電子レンジで3回に分けて加熱していきます。まず1回目は5分。こんな感じで生地がふわーっと膨らみます。1分ほど休ませたら2回目は3分。3回目は1分加熱したら出来上がりです。熱いのでやけどに注意しながら取り出してしばらく粗熱を取ります。温かいまま召し上がっても良いのですが、温かいうちは卵感が勝っているので冷蔵庫で数時間冷やしてしっかり固めてから召し上がることをお勧めします。濃厚で美味しそうなチーズケーキが出来上がりました。ナイフがスムーズにスッと入る感覚、気持ちいいですね。余計なものは一切入らず、チーズ本来の濃厚さが楽しめる超簡単チーズケーキです。ダイエット中の方だけでなく、ご家族やお子様にも喜んでいただけると思います。ぜひ一度お試しください。本日も最後までご視聴ありがとうございました。それではまた次回お会いしましょう。